ニコニコハローゆうでーす。はい、先日新しい下着を購入したので、久しぶりに下着紹介をしようかなと思って持ってきました。はい、で後ほど下着をね紹介していくんですけど、その時に皆さんにね、勝負下着で女性につけてもらいたい下着はどれかを選んでもらいたいんですよ。いいですか？はい、じゃあ下着を紹介する前にエチエチの新作を出してるので、それのご紹介からしたいと思うんですけど、昨日出した新作なんですが、近日中に広瀬優をお貸ししますっていう企画をね実施しようかなって思ってて、それに応募してくださった方々がねいるんですよ。でその面接をしようかなって思って、今回、その様子をねお届けしました。はい、で面接第1号の方との、動画なんですけども、あるルールの下でやったんですよ。簡単に言うと、ユウは目隠ししておいて、で男性は声を出さずにテクニックのみで、合否判定をしようって思ってて、そうでやったんですけど、その後なんですよね、その第一号の方が、ルールをね少し守らない部分があったんですよ。その後どうなったのかはぜひ本編で見てみてください。はい、本編は下の概要欄にツイッターのリンクが貼ってあるんですけど、そこをクリックすると本編の URL が載ってあるので、そこをチェックして見てみてください。はい、それでは新しい下着紹介に移っていきたいと思います。はい、まず、1種類目はこれはねパンティーのみなんですけど、ピーチジョンっていう下着メーカーがありまして、はい、ティーバッグです。淡いピンク色のこのレース可愛くない？このさ、ね。で、後ろがこう。で、この、ティーバッグの名前が、ナイスバディソングっていう名前です。名前のセンス。まあいいや。はい。です。可愛いよね。はい。じゃ次。2種類目。2種類目は、今度は、ブラとパンティセットなんですけども、まずブラジャーからいこうかな。こんな感じ、パステルカラーのブルーですね。はい、で、ハート柄かわいいよね。でこのブラジャーの構造が、脇高ブラになってて、ちゃんとふくよかな、谷間ができるような感じのブラになってます。はい、こういうの好きなんだよね、私。で、パンティーが、こちらです。じゃじゃーん。はい。なんかさ、同じ、ブラジャーと同じ柄なんですけど、ハート柄で。なんかさ、お尻の部分がさ、このレース、なんか、洒落てるよね。おしゃれじゃない？そう。どうですか？はい。若干ちょっとテンション上がってる。次、3種類目が、このブラジャーはね、女性にとってはありがたい、ワイヤーが入ってない、ここにノンワイヤーのブラジャーです。ここの紐がね二重になってるの分かる？ここほら、そうだから、ちゃんとね持ってくれるんですよ。そう、これはねいいよ。であとこのね淡い感じの、花柄っていうの、なんて言うんだろう。可愛いなって思って。春っぽくて、よくない？はい。で、あと、パンティーが、パンティーも洒落てんだよ、これ。ブラジャーと同じ柄です、まず。なんか若干ね、ここね、レースになってんだよね。こう、ほらほら。レースになってて。で、後ろ。お尻の部分はこんな感じ。可愛くない？なんか、あれだよね。下着っていうよりかは、水着っぽいような感じの、そう、下着なんですけど、パンティ。はい。で、紐がね、二重になってるわけね。ここ。ここがさ、ウエスト部分に来る紐で、ここが腰の部分なんですけど、こんな感じで履けるのさ、おしゃれじゃない？ねえ。はい。皆さんの好みはどれですか？あ、好みというか、勝負下着でつけてもらいたい。はい。下着はどれですか？ぜひ、コメント欄に書き込んでくださいね。はい、じゃあ、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。じゃあまたね、バイバーイ。